富士市市役所0081-5455-0123。アミレナザリホライランから。はい、富士市役所でございます。どうもお世話になります。はい、お世話になっております。すいません、私が大阪アミと申します。はい、アミナザリホラはい、イランから。はい、すいません、たびたび申し訳ないですけど、はい、とんでもございません。大阪ひろみのことなんですけど、どうなりました？大阪ひろみですか？そう、どうなりました？あ、